なんかすごいキラキラしてるよ。あ、すごい弾けた。こんな座って初めてだよね。いいな。本当だよね。しかもこんな綺麗に見える。おお、あ、お、なんだあれ、なんだあれ。なんか形になってる。なっちゃうね、さっきね。ファーネーション。あ、ね、そうだね。上がるね。あ、カーネーションあだね。ー、本当だね。うん、それっぽいね。そんなことできるんだ。すごい。あ、なんか今ピカチュウみたいです。ピカチュウみたい。間でね、どんどん上げてほしいよね。花火。こんなポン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 上がるんだね。ね。いちごみたいな。あ、上まで行った。温泉マークだったよ。面白い。なんか上抜いて浮いてる。すごいね。大きいよ。しいたけ何？何今の？休憩じゃないんじゃない。おお。何なんだあれ、なんだあれ。変わってる変わってする。ごいね。なんか下でなんかすごいね、キラキラ。スタートいってない。上がって上がって上がってよ。
すごいなんか下にもすごいね。いや怖い。お海の中でなんかすごい初めて見たあれ。こんな感じなの。
いやいや上がってる上がってる上がってるよ。これもするんじゃない？そうだね。ここじゃないと見らんないね。一番残ってくるあれなんだろうな。ほら光。ずっとあれを斜面になってあれいつもこう残ってるな赤いのなんだろう山の方のあれだ建物だな何かあんだろう1万円50ぐらいなんだこれな一発崩れるあ、綺麗。首が痛くならないから。ちょこちょこ出てくるよね、温泉もね。ダメや。ダメですよ。こ
人の娘よ、私のもとに生まれてきてくれてありがとう。残る人生バリバリ楽しみます。続いてのメッセージ花火のご案内です。清水義雄様から清水由里子様へ。由里子さん、誕生日おめでとうございます。結婚して43年になりますね。これからもよろしくお願いします。さあ、では第3ステージです。まずは明日のお母さんへ感謝を伝える母の日ですね。そんな母の日に先駆け、熱海を訪れた皆様へ感謝を込めて、今宵熱海の夜を優しく包み込むような色と緑の花を咲かせます。わかんないんだけど。何あれ？なんで